お加減はいかがですか、大砲。これまで6巻で丁議を続けましたが、倭州止水郷長将校について確かな在価は見当たらず、罷免には及ばぬかと。書状が。ああ、これですか。止水郷長を告発する主上ご自身の書状。しかし燕国におられるはずの主上が突然このようなものを送られてきても真偽は定かならぬことと。主上はまた英州氏を止水郷に差し向ける件も叶わなくなりました。叶わない。英州公はこの私です。その命が。周芝と三将軍が揃って病にかかりまして。では金軍を。金軍は王の許可なく動かすことはできません。どうかご静養ください。主上にお伝えするのだ。どうか無茶をされぬようお前もおそばに。大祭。ん？大砲がお運びになった例の子供ですが。死にましたか？いいえ、まだ楽観はできませんが、時折キレキレに漏らす言葉によりますと、大砲がおっしゃる通り無法な襲撃が行われた様子。かわいそうなこと。ならば。しかしその無法が仮にも郷長の指示によるものなどとは口頭無形に過ぎましょう。下官長、念のため金軍がいつでも倭州に迎えるように無事にお戻りいただきたいものだな。その燕穂という老人をさらった馬車はまっすぐ郷城に入ったそうだ。そしてみんなも知っての通り、将校も昨日からずっと郷城にこもっている。何のために郷城に連れて帰ったのかは知らん。だがあいつのことだ。ろくなことじゃねえのは確かだ。その老人が生きてるもんなら助けたい。ご苦労だった。どうせキンキンに始めるつもりだった。それが明日明後日で悪いわけがねえ。どうだ。いつでもいいぜ。やってやろうじゃねえか。よし、3年よく辛抱した証拠の天下を終わらせてやろう。積楽2年2月初頭、白鵬にある止水郷長将校の自宅の一つが20名余りの民に襲われた。肝心の将校は不在。犯人たちは追撃を逃れて英州へ逃亡していった。犯人たちは邸内に大きく「主恩」と書き残していた。将校は氏名を関恩という。主恩とは将校を中するとの意味に取れた。激怒した将校は200の獅子に犯人たちを追わせ、さらに500の獅子で自分の周りを固めさせた。同じ日の夜、その獅子たちが呼び戻されるより早く、今度は郷城の偽装が襲撃された。獅子たちは今朝方の犯人探しと将校の警護に集まっていたため、今度も犯人たち30名余りはまんまと逃亡。すでに閉ざされていた御門を突破した犯人たちは
その半数以上が追撃を逃れて英州へと消えた。偽装の警備に当たっていた者を全員その任務を解き、今夜のうちに処刑せよ。捕らえた犯人から仲間の居所を探り出せ。仲間でございますか？今朝方我が邸宅を襲撃しておいて、今度は穀物を貯めておく偽装を狙った。手音などといかにもこの将校を狙うふりをしているが、その実は空に困った難民たちと見た。おそらくもう一度偽装が狙われる。画法様よりお預かりしている収支1500も偽装の警護に。いや、収支のうち1両500と獅子500は英州との州境に配備せよ。英州に抜ける者、またそこから拓方に入る者、その全てを厳しく取り調べ、少しでも疑わしければその場で切って捨てろ。偽装とは凶作のための蓄え、それを狙うとは主上の蔵に手をつけるにも等しい大罪。一人たりとも生かさん。行け！お前は拓方を出よ。え？東の関地に別宅がある。謀反人どもを始末するまでそこに潜んでいいよ。でも俺言葉が。そうか。小芝は炎鵬を連行していっているのだったな。別宅に千はおらぬが手紙を持たせてやる。いいんですか？怪我でもされては困る。慶応を亡き者とする時のためにな。艦隊、今度は偽装ですって？手音とは気が利いている。なかなか拓方の連中もやる。でも朝には将校を撃ち漏らしたかと思うと、今度は偽装、そしてとっとと逃げ出したというんじゃあまり期待できませんな。いや、これは例の陶器を集めていた連中だ。奴らは切れる。狙いは将校だ。将校の屋敷を襲い、これ見よがしに手音の文字を残して英州に逃げる。今度は偽装だ。郷城に忍び込んで手音の文字を残して、やはり英州に逃げおおせる。将校は恐怖で止水を支配してきた。この挑発を見逃せばその恐怖が薄まる。断じて許せないはずだ。それはそうだけど。将校は駐留している宗師と配下の志士を集めて英州との境を固めさせる。またあちこちに志士を派遣して関係者の捜索、偽装にも倍以上の警備が必要になる。いくら兵がいても足りるものじゃない。でもそれじゃあ郷城の警備だって厳しくなるわ。そうだな。郷城には収支1500、志士1000、射士500、合わせて3000の兵がある。いくら分散させても郷城には1000は残るだろう。しかもあと3日もすれば、さらに止水郷中の各県に配備されている志士が全て集められる。だからその前に決起するな。おそらく拓方の外でもう一度おとりの攻撃をかける。郷城に集められた兵のほとんどがそこに向かうだろう。将校はこれ以上長引かせたくないからな。そして手薄になった郷城に本隊が突入する。だが連中は分かっていない。普通なら画法は将校を見捨てる。乱を起こされるほどの管理を宗公がかばう必要はない。だが将校は画法の右腕として全ての汚い面を知っている。もし乱が長引き、国が出てきて将校が行天に関門されるようなことになれば、画法も一連卓勝。だから画法は大軍を拓方に送る。それも迅速にな。空からは空港騎兵、陸からは騎馬、たかだか3000の護衛を分散させねばならん連中に勝ち目はない。西郷様に文を。将校の屋敷と偽装の焼き討ちから丸2日、ぴったりとこちらの動きは止まった。将校も兵たちも不安と怒りが募っているはずだ。
ここでこの将校の別宅を200で襲う。今度こそ一網打尽にしようと、将校は郷城の志士と衆士を全てこちらに向かわせる。そううまくいく？今までの例から犯人は州外に逃げると思っているから、州境に配備した衆士を動かすことはできない。自由になるのは郷城にいる兵だけだ。別宅の200が引きつけてくれている間に将校を。100でいい。よし、別宅隊は危険だ。下手すりゃ2000を超える衆士と戦うことになるぞ。できることなら将校を殺さず捕らえてくれ。よし。そのためなら私は100でいい。すぐに郷城の手勢が駆けつけてくるぞ。門を閉ざせ。一守備隊、歩調に上がれ。敵を一歩も近づけるな。宅方東の自分の別宅が襲われたことを知った将校は、すぐに衆士1000、志士500をここに投入した。100人余りの襲撃隊は逃れる隙もなく兵に取り囲まれることになった。だいぶ敵兵が集まってきたな。持ちこたえるぞ。氷鬼、どうした？なんだと言うんだ。俺は開脚だ。関係ない。浅野くん。陽子。そうか、ユカは帰ったのか。本当によかった。生きていてくれて。それでお前が慶応。そういうことみたい。だからそんな格好をしてるのか。似合わないな。さあ行こうぜ。え？とっととこんなところ抜け出そう。俺はそのために来たんだ。それはできない。なんでだよ。私は王なんだ。至らない王だけど、私がいなくなったら困る人が大勢いる。こちらはそういう仕組みになっているのよ。俺はそう聞いてない。え？王をキリンが選ぶ。そんなことに支配されるのは嫌だと考えてる人が大勢いる。将校さんもそうだ。将校？将校が浅野くんをここに？あいつに何を言われた？この世界はおかしい。だから壊すと。壊すって？あえて悪とされていることをして、それでも天が自分を罰することができるかどうか試してるんだ。愚かな。そんなことのために一体どれほどの民を傷つけたと思っているんだ。愚か？なんでだよ。キリンが選んだ王だの。意味のわからない断りに支配された世界、それを壊そうとしているんだ。将校さんはお前を助けようとしてくれているんだぞ。助ける？そうさ。お前は気づいてないかもしれないけど、ここはゲームの中の世界みたいなもんだ。誰もが役割を演じている。お前も王様って役を振られて、無理やりその役を演じさせられているだけなんだ。思い出せよ、日本にいた頃。自由だったろ？自由？だから無理やり王様なんてやっている必要はないんだって。助けてやるよ。さあ行こうぜ。その銃は？ああ、自分で撃てるようにしたんだ。それで誰かを撃ったのか？撃たないよ。できるわけないだろ。私は王だ。民の命を背負っている。だからそんなものは。でも今戦っているのは王だからじゃない。誰かに決められたからじゃない。
それが私のしなければならないことだからだ。しなければならないことなんてあるんだ。それは日本でもKでも変わらない。私は小さな子供が引き殺されるのを見た。それが将校のしたことなら将校は悪だ。そうしなければ壊れない世界なら壊す必要などない。少女が殺された。その弟は生死の境をさまよっている。そして一人の老人がさらわれた。私のせいだ。私はその人を助けたい。誰に言われたわけでもない。それは私の理由だ。陽子、言うな。おい、陽子、陽子、おい、陽子、陽子。また収支が増えたみたいだぜ。なんだ。この中に将校の手下がいた。捕らえておいてくれ。おい、陽子、陽子。日が暮れれば数に任せて塀を越えてくる。今のうちに少しずつ母屋に戻れ。やはり英州氏は動かなかったか。はい。逮捕率いる英州氏を招き、乱を鎮めて将校を捕らえることは難しいかと。王氏も動きはしないだろうな、私の命では。暗渠、あとはお前と重作に任せる。野因に乗じてできるだけ敵の数を減らせ。いたずらに民の命を失いたくはないとの仰せでしたが。腹はくくった。他に手がない。私が許す。終わったら浅野君を連れてきてくれ。陽子、さっきは撃ったりして悪かった。俺を助けてくれ。何言ってんだこの開脚は。俺たちを拝んでも何も出ないぞ。お前は王様なんだろう。お前が言えばみんな聞くよな。頼む。やめてくれ。やめるんだ。私はこれから行くところがある。あなたは私の部下が後で。待ってくれよ。俺にできることはないのか。ない。そんなのないだろう。俺あの旅芸人と旅をしてずっと考えてた。俺は何のためにここに来たんだろうって。すまない。私のせいだ。簡単に言うなよ。俺はスズって子に会ってやっと自分がこの世界に連れてこられた意味が分かったと思った。王様なんてのを無理やりやらされている優香、いや陽子だったけど、それを助け出して帰る。でも違う。ねえ、このまま帰って、だったら俺はなんでここに来た。浅野君、役を求めていたのはあなたの方だ。くそ、こんな世界やっぱり壊れてしまえばいいんだ。そうすれば俺は世界のせいにするな。私が王になったことなど、浅野君が男で私が女に生まれた、その程度の意味すらない。私がここにいるのは私がそうすべきだと思ったからだ。じゃあ俺はどうすればいい。世界は役割など与えてはくれない。誰にもだ。そろそろ郷長様の別宅に兵が突入した頃でございます。逃げ出した者も州境を越えることはできますまい。これで終わりか。郷長様、ただいま朱雀門より不定の輩が郷城の中に。何？他方の警戒を
をしている志士たちを呼び戻せ。検問を落とされました。朱雀門からは出入りできません。しかも昼過ぎ別宅に新たに獅子と終始を差し向けました。それがどうした？今郷城内に警備の兵は200とおりません。早く注文を閉ざせ。将校の官邸へ突入する。援護を頼む。陽子がニコリと M ので祥慶も笑い返して鈴の横に並んだ。3人肩を並べて保証の下を見る。12国旗第37話風の万里黎明の空14章。